なんだか飲みたいね、この頃みたいに夜更けまで、もう何も話さなくてもいい、そばにいるそれだけでわかる。お疲れ様で、もう一杯。今夜もやっぱり、それでは新川二郎さんのオホーツク岬といいます。どうぞ聞いてください。昔丘珠空港からオホーツク紋別空港まで、飛んで紋別に行った思い出があります。北の果て流れゆくオホーツクライン、朝焼けは黄金色、さざ波染めて初恋の一人旅、訪ねる君を愛しさに遠い道、宗谷の岬。丘珠から飛んだ時に眼下に見えるのが山でございました。青い海波静か、オホーツクライン、天那須も美しく、浜辺に赤く、はぐれ鳥ただ一羽、友よ呼ぶ空に恋の歌口ずさむ、のとろの岬。眼下に見えるのが大雪、北海道の屋根ということを知りました。雪の道一人行く、オホーツクライン、吹く風も凍るように、流氷を寄せて、さすらいの思い出は君住む町に、夢淡く春を待つ、知床岬。帰りは雪で紋別空港から飛行機が飛ばなく、遠軽から汽車で
札幌まで帰った思い出がございました。